ガリツヤガリツヤ、ウクライナ語、ハルイチナーは、現在のウクライナ南西部を中心とした地域である。18世紀末からポーランド祭南部も含まれることも、ある。住民は主に、ウクライナ人で、西部には、ポーランド人も住んでいる。クレナイルーシとも呼ばれた。現代では、東欧にまたがる地域となっている。 ガリツヤという名称は、ラテン語化されたウクライナ語の、ハルイチナーという名前に由来する。ハルイチナーは、ハールイチの国、または、ハールイチの土地といった意味で、にあるハールイチという町名を起源としている。981年に、ブラジーミル成功によって、キエフ大公国に編入された。1087年には、ハールイチ公国が置かれた。1200年には、 ハールイチボルイーニ大公国、ハール1ボロドイムイル公領となった。11世紀には、ポーランド王国の影響力が及ぶようになった。キエフ大公国の崩壊後、ルーシュの地には、流陸町の血縁関係による多くの公国が乱立し、覇権を争った。そうした中、ハール1ボルイーニ公国は、ドニエストル川沿いの都市ハール1中心に繁栄した。 その領土となった一帯を指すガリツヤという地名はハンガリー王エンドレ2世によって使用され始めたラテン名であると言われる。13世紀当時ハール1ボルイーニ公国はハンガリーの影響下にあった。その後中心都市はヘルムリビウへと移っていきハール1は廃れていった。ハール1ボルイーニ公国は最盛期には ルテニア・ウクライナズイチの勢力を誇ったが、ブラジーミル対抗国やリトアニア対抗国など、他国との競合に敗れ滅亡した。1349年のハールイチ・ボルイーニ、戦争では、カジミエシュ三戦率いるポーランド王国にガリツヤと、ハールイチは、共に編入され、リトアニアがボルイーニを獲得した。その後、ポーランド・リトアニア共和国に領有されるようになった。 これによりこの地域は政治情勢が安定300人以上にわたる繁栄の時代を迎えた。17世紀半ばに入ると主に気候変動による不作と推定される原因でこの地域の経済状態が悪化、農地の河川化が進み、大地主と小地主の間に大規模な土地争いが始まる。1648年と1655年にはリビウが ウクライナコサックのヘイチマン、ボフダン・フメリニツキーによって攻撃を受けた。その後、ポーランド・リトアニア連合の勢力は目に見えて衰え始めた。1772年には第一回ポーランド分割が行われ、ガリツヤはオーストリア帝国領ガリツヤ・ロドメリア王国になった。1848年5月2日には、 ガリツヤにおける最初のウクライナの政治組織ルーラーダが置かれた。1867年にはオーストリアはハンガリーと連合しオーストリアハンガリー帝国となった。これ以降、かつてハンガリーの支配下に置かれた経緯のあるガリツヤに対しハンガリーは一定の影響力を行使するようになった。1914年第一次世界大戦が勃発すると当初ロシア軍が侵攻して レンベルクなどを占領したが、その後独王軍が奪回した。1916年のブルシーロフ攻勢で再度、ロシア軍が占領したが、同盟側の孔で奪回。ロシアでは、ロシア革命が勃発し、1918年のブレストリトフスク条約により、東部戦線は終結した。第一次世界大戦後の1918年に、西部は、 独立したポーランド共和国の領土とされた。一方、東部では、ウクライナ人勢力により西ウクライナ人民共和国の独立が宣言された。ポーランドは同国に侵攻し、軍事力のもとに屈服させた。その後、赤軍勢力によるが建国されたが、赤軍は、ポーランドソビエト戦争に敗れ、1923年までに、ガリツヤ全域がポーランド領土な、 これにより、ポーランドは、かつてのような大きな国土を領有するようになった。第二次世界大戦前、ポーランドは分割されは、ハンガリー、ルーマニア、そしてソ連によって支配を受けるようになった。戦後は、西ウクライナは一括して、ソ連領となり、ガリツヤもウクライナソビエト社会主義共和国に編入された。ソ連の崩壊後は、独立したウクライナの領土となって、 今に至っている。は十三世紀初頭の最も古いとされるガリツヤの地章である。古今のウクライナ語では、ハルイチナ後、ハルか西国丸ガラスの発音が類似しているので、この鳥を地章のモチーフにしたと言われる。は、ハールイチボルイーニ大公国の国章である。十四世紀には、ガリツヤの首都は、ハールイチからリビブに遷都された。ウクライナ語では、リビブは、 霊部の町、ライオンの町という意味で、ガリツヤの地章はカラスからライオンに変わったと思われる。19世紀のガリツヤは、ガリツヤロドメリア、ハール・イチ・ボルイーニの王国として、オーストリア帝国の一部となり、の新しい王国賞をもらった。中世時代のハルイチナーのカラスと、ポーランドの最南部の地章三つの冠を合わせて、作った紋章である。 現在、ウクライナのリビウ州のの州省は、若干変更された中世時代のハルイチナーの国章である。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。